皆様こんにちは。売上予測のプロセス1を始めたいと思います。別の動画で売上予測と回帰分析というお話をしましたが、回帰分析というのはこの売上予測の長いプロセスの中の一部分で使う道具です。で、この売上予測のプロセスというところでは、回帰分析を使う前の部分ですね、そのあたりも含めた売上予測の全体のプロセスや考え方というものを共有してみたいと思います。これあんまり喋っちゃうとネタが全部バレちゃうんですけれども、私が一人で考えたことなんていうのはほとんどありませんので、プロセスというものを共有してみたいと思います。で、この細かいプロセスをなぜ理解する必要があるかと申しますと、売上予測の値が出た時になぜその値になったのかという質問にね、答えられる必要があるということで、プロセスの細かいところもお話をしてみたいと思います。どうぞよろしくお願いします。店舗売上の決まり方というところからお話をしたいと思います。で、別の動画で、例えばということで、店舗面積が売上に影響しているというお話をしました。しかしながらですね、売上に影響する要因というのは店舗面積だけではありません。そんな単純なはずがないんですね。一つの要因だけで決まるわけではないんですね。他の要因というものがあります。で、この他の要因というものが複数あります。何百もあるわけではないんですけども、いくつかの要因がありまして、これらが少しずつ影響しているんです。決して一つのものがそれだけでね、決まるというものではなくて、複数の要因が少しずつ影響しているんです。で、これが少しずつ影響している様子を把握するためには、どうしても統計的な方法が必要になってくるわけなんです。それからですね、この他の要因というのは、店舗面積も含めてなのですが、出店の時にほとんどが決まる内容です。店舗開発で店舗を開けてる段階でほとんどが決まっちゃう要因がほとんどです。ですから、やはりですね、開けた店舗が売れないとなったら、これはね、店舗開発の責任だと言われても仕方がありません。繰り返しになるんですけども、店舗開発で出店の時にですね、この他の要因、店舗売上に影響する要因のほとんどが決まってしまうんです。ですから、この店舗開発の責任というのは、括弧して重大って書いてありますけども、重大です。売れないとやはり開発のせいです。ということで、他にどういう要因があるのかということを、やはり我々は知っておく必要があります。すると、売上に影響する要因というものが、いくつかあるんですけれども、ここは非常に重要です。もう売上に影響する要因というとですね、いろいろな人がいろいろなことを言うんですけれども、これまとめるとこういうことになります。ズバリこの5つです。1番、市場規模、括弧証券人口などと書いてあります。で、2つ目がですね、集客要素、TG っていう話をね、別の動画でお話しましたけども、こういう集客要素に関することが2つ目。それから3番目が競争環境です。競合店の出店状況、これは自社店舗も含みます。それから4番目が物件の要因です。店舗そのもの、物件そのものの要因。で、5番がその他です。営業力とかですね、企業、テナントのブランド力とかね、景気ですとか、こういった要因が5番目です。で、青い四角をつけましたけども、この1番から4番というものが、立地によって変わる要因です。それから、テナント企業が変えることが難しい要因です。それから、最初にもお話しましたけれども、立地が決まる、出店する場所が決まることによって、1、2、3、4というものが、バッと決まってくるわけなんです。で、この1番から4番の要因で、その開けたお店が売れる、売れないのほとんどが決まるというふうに考えてください。ほとんどというとですね、大体80%とかね、80%から85%ぐらいがもうこの4つの要因で決まるというふうに考えていただいて構いません。残りのね、15%ぐらいがこのその他の要因で変わってくる。こういうふうに考えてください。で、この今お話しした、1番から4番に限りますけれども、売上に影響する要因というものの次にですね、これはね、影響する順序というものがあります。順序です。これも非常に重要だと思います。1、2、3、4というふうに並んでるんですけども、もうこの通り、1番、2番、3番、4番の順番で影響しているというふうに考えてください。一番最初にやはり影響するものとか考えるべきことというのは、これはね、市場規模です。証券の人口ですとかね、細かくは後でお話しますけれども、市場が大きいか小さいかっていうものが、やっぱり一番最初に影響します。やはりここに書きましたけれども、
証券人口1万人の物件と同じく証券人口が10万人の物件があったら、ほとんどの場合がもう10万人の方を選ぶはずです。これはなんでかっていうと、市場規模っていうものをやはり考えてるからなんです。それからまあよくセミナー等でお話しするのは、複数の鉄道が乗り入れているターミナル駅と1本の鉄道会社の各駅停車しか止まらない駅があったら、普通はターミナル駅の方に出店したいと考えますよね。これもなぜかというと、やはりこれ市場規模というものを最初に考えてるからなんです。ということで、やはりこの市場規模というものをまずは最初に考えるというのが、まあ、この売上予測プロセスの一番最初になります。ですから、こう店舗の面積とかね、いろいろお話ししましたけども、別の動画で、こういったものというのは実は最後の方だったんです。はい。最初に見るべきものは市場規模というふうに覚えていただければと思います。ということで繰り返しになりますけども、まずは市場規模と売上の関係を調べるんです。というふうに覚えてみてください。では、市場規模を表す数字は何を用いるべきなのでしょうか？こういう質問をたくさんいただきます。すると、これはですね、例えばロードサイドとか路面店になってきますと、周辺の人口ですとか世帯数、事業所の数とか、駅の乗降客数、あるいは小売業の年間販売額、こういった数字を使うことが多いです。それから商業施設の中に主に出店されている会社さんの場合は、まあ、その商業施設の売り上げですとか、売上が難しかったら商業施設の面積ですとか、まあ、こういったことをこう使うことが多いです。でですね、この際に重要なことが2つあります。1つ目ですけれどもね、これは市場規模を表す数字を何にすべきかっていうふうに、結構悩まれる方が多い気がするんですけども、これはですね、深く悩まずに1つ選んでください。というのはですね、まあ、今上で書きましたけども、市場規模を表す数字って人口世帯数、事業所数とかこういった数字というのは結構関連し合っていることが多いです。まあ、人口が多ければ世帯数も多くなりますねとか、こういうふうに関連し合っていることが多いので、関連し合っていそうな場合はですね、2つあったら1つ選んでいただければ結構です。こういうふうに考えるんです。似てる動きをしてたら、まあどれか1個でいい。こういうふうに考えてください。ですから、まあこうデータが入手しやすいとか、すでにデータがある。という場合は、それ使っていただいていいと思います。はい。深く悩まずに一つ選んでください。なぜかって言いますとですね、最初にもお話ししましたけども、売上って複数の要因が少しずつ影響しているからなんです。一つで説明しようとは思ってないんです。ですから、このあたりは、関連し合っていそうなものがあったら一つ選ぶ。こういうふうに覚えていただければと思います。それから、これを使うときですけれども、二つ目重要な点があります。これは、市場規模が大きい店舗は、店舗売上が、はい、ここです。高くなるべきだ、というふうに考えるということです。市場規模が大きい店舗は、売上高くなるべきだ、というふうに考えるということです。くどいですが、高くなるじゃなくて、高くなるべきだっていうふうに考えるということです。なぜかというのは、この後、関連してお話をしていきます。では、市場規模のデータと売上の関係を見ていくのですが、ここでもやはり散布図は必ず作成をしてください。こう縦と横。横が原因、縦が結果となるように、横を市場規模を表す数字、縦を店舗売上を表す数字。で、こんな風に散布図を作成してください。でですね、これもパッと書いたんですけども、よくある形ってこういう形です。で、段階期分析、こういう赤い線を作るってことを考えるんだということをね、売上予測と回帰分析というところでお話をしましたけれども、それほど綺麗な傾向っていうのは出てこないんですよねって話をしました。しかしながらですね、まあ、こんな感じでなんかやんわりとはなんか関連しているように見えるんです。そんな散布図ができることが多いと思います。ですがね、こうやはり一本の線で予測するにはなんか無理があるような気がする。こんな風に出来上がることが多いように思います。まあ、市場規模と売上の関係、まあ、こんな感じです。こんな感じでいいです。で、ここからが重要なんですけども、この後につなげていかなきゃいけないんで、この市場規模と売上の散布図をどう見るかっていうところが重要になってまいります。これ次のプロセスにつなげていくためです。すると、このですね、散布図をね、こんな風に見てほしいんです。下から上にこう目を動かして見ていってほしいんです。こんな感じで。こんな感じで下から上に見ていっていただきたいんです。上まで見ていってほしいんです。
で、何を探していただきたいかと言いますと、ここが非常に重要なところなんですけれども、市場規模は同じくらいなんですが、売上に差がある2点ないしは3点を探してください。まず2点。できたら3点。これをこうもう目を皿のようにして探してみてください。例えばこの図ですとこんな感じですね。市場規模小さいところで上に上がっていくと2点見えますよね。それから2本目の線、左から2本目の線、ちょっとこれ無理がありますけども、なんか3個の店舗が丸の中に入りますね。右から2番目の線、3個の点が入りますよね。一番、右の線の場合は、高い、中くらい、低いと、こういうふうに3個の点が見えます。このスライド非常に重要です。これが次のステップにつながっていくんですけれども、今市場規模について考えましたんで、今度はその市場規模以外の要因を考えていく必要があるのですが、その時に市場規模が同じくらいで売上に差がある2、3店を今探しましたけれども、その探し出した2、3店舗だけを取り出して比べるんです。2つを比べるとか3つを並べて比較するっていうことをやっていただきたいんです。市場規模は同じくらいなんだけども、片方は売れる、片方は売れないとか、市場規模が大きいのに、すごく売れるところもあれば、全然売れないところもある。その中間もある。それは何でかってことを考えていきたいんです。その時に、市場規模以外の要因の違いを炙り出すように考えるんです。なぜこの2つは片方が高くて片方が低いのか。なんでこう、上中下とこう3つのランクで並ぶのか。なんていうことをですね、市場規模以外の要因で何かないか。って考えていくんです。ですからですね、こう2つの店舗を比べてね、こっちは売れてこっち売れてないんだけど、なんでだと思いますかというようなことを、こう社内でヒアリングをするなんていうこともね、行ってみると良いんじゃないかと思います。結構ね、この売上予測をする時のプロセスに社内ヒアリング、他の部署の人の意見を取り入れるというのはですね、非常に後々いいことがありますので、こういうその社内ヒアリングみたいなものもやってみていただければと思います。まあ、いずれにせよ、市場規模が似てる店舗2つないしは3つを比べる。で、それはなぜ売上の高い低いが生じるのか。どういう理由だろうっていうことをこう炙り出すことをやっていただきたいです。はい。その時に出てくる言葉というのが、大体ですね、競争環境ないしは物件に関する要因となるはずなんです。このあたりまた売上予測のプロセス2というところでお話をしたいと思います。引き続き関心のある方はよろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。